にこんな登りが立ってます。いやーますます混んでるわ。毎年5月5日、水上山ではピラミッド祭りが行われている。近郊の人たちが集まってたくさんの出店を出す。水上山ピラミッドの歌が流れる中、子供みこしが出たり、お神楽があったりと大変賑やかで、このお祭りは水上山ピラミッド委員会の方たちが主催している。大河ランマン、この八桜の下でもって、このように今皇帝の中行きますことは、これは一人に本日この山にお越しいただきました皆様方のおかげと感謝を申し上げているわけでございます。しかし、どれだけの人が水上山ピラミッドを信じているのだろうか。水上山が本当にピラミッドだとしたら、そこには我々の想像を超えた歴史があったはずだ。かつてこの地に一体どのような世界が広がっていたのだろうか。そして水上山は我々に何を伝えてくれるのだろうか。 UFO が飛び交い、神々がばっこした時代、長野超古代文明のことを。ウェザースタジオのハリー山下です。今日は水上山の謎第2弾、長野超古代文明編を、ただいまから始めようと思います。今日もですね、ご覧のように水上山、たくさんの山に囲まれてポツンと立っております。一体誰があの不思議な山、水上山を作ったのか、水上山ができた当時一体長野はどんな状況だったのか、その辺を、掘り下げていこうと思います。水上山がですね、ピラミッドと言われるようになったのはですね、意外と最近のことなんでございます。この本を書きました山田久美子さんという方が書いたこの新設古事記という本なんですけども、この中で初めて水上山がピラミッドではないかということを主張されたわけです。それから20年、この水上山ピラミッド説っていうのがだんだん浸透していきまして、最近では推理小説だとかSF 小説の中にも、もう水上山ピラミッドだっていうことで書かれたりしています。でこの新設古事記の中でどのようにピラミッドだと分かったかというようなことをですね、今回は非常にちょっと詳しく調べていきたいと思います。そこでですね、水上山ピラミッド研究家の高橋スキーさんという方ですね、今回も登場していただいて一緒に探っていこうと思います。じゃあ高橋さん、お願いします。皆さんこんにちは、高橋スキーです。よろしくお願いします。山田先生はね、僕たち一回お会いしましたよね。会いました。
でその時にですね、一緒に出てほしいということをね、お願いしたんですよね。諸般の事情によりましてですね、表に出ることはできないということですので、まあ、今回この古事記、あるいはピラミッドについて非常に詳しいスキーさんにいろいろお尋ねしたいと思うんですけども、大丈夫でしょうかね。よろしいで、よろしいですよ。よろしいでございますか。任せておいてください。それであのスキーさんね、山田先生ってのは一体どういう方なんですよね。実はあのエンジニアなんですよね、彼は。エンジニア、はいはい。であのデニケンの宇宙考古学を読んでるうちに、まあ、そういうものを自分でも書いてみたいということで。じゃあもともとエンジニアではあったけれども、歴史に興味を持っていた方なんですよね。そうですね。デニケンの場合は、聖書の方から紐解いたわけですけど、山田さんの場合は、古事記の方から紐解いて、そうしてる間にどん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 謎が解けていくと、そういうふうになって、で、あの山田先生の提唱している仮説論理学、ハイポロジクスという手法なんですよね。そうですね。あれで解読していったと。なるほど。山田久恵彦氏はハイポロジクスという手法で古事記に現代の科学知識を当てはめることで解読することに成功した。今まで難解とされてきた古事記上巻は宇宙の生成発展を驚くほどの科学的正確さで描いたものだった。太陽系の成り立ち、地球の誕生、そして大陸ができ、生命が生まれ、古生代までの歴史が分かりやすく書かれている。その後中生代、人類が生まれたとされている新生代の歴史がすっぽり省かれ、突然高度な文明を持った人類の歴史に飛躍する。超古代、人類は UFO のような乗り物で宇宙空間に進出していた。しかし彼らはやがて地球規模の大災害を予知して宇宙へと脱出しなければならなくなった。故郷を出た人類は小惑星群に移り住み、そこが高間ヶ原となった。今からおよそ16,000年前、スサノオノミコトが地球に戻ってきた。彼らは天つかみとして天から降りてきたわけである。そして地球に残っていた人たち、いわゆる国つかみと共に新たな人類の歴史を刻むことになったのだ。山田古事記は従来の日本神話にも新たな解釈を取り入れた。例えばスサノオノミコトは固有の神を指すのではなく、スサノオという技術者の集団を指すのだという。その中でも特にユニークなのは東海出雲説だろう。有名なヤマタノオロチ神話の舞台は諏訪湖を中心にしたあたりで、この神話自体が大規模な土木工事のことを指しているというのだ。神話に登場する手名槌、足名槌は実際には出雲ではなく諏訪に祀られている。またヤマタノオロチとは氾濫を繰り返す川のことで、これを退治するということは治水工事をすることを意味しているのだ。つまりこの神話は諏訪湖から流れていた現在の富士川を茅野のあたりでせき止めた治水事業のことを指しているのである。この一見突拍子もない説だが、ハイポロジクス的に神話を解読していくとあながちない話でもなくなってくる。山田氏はこれを単なる仮説で終わらせることなく、地図上にそれらしい地名や神社を探したり、実際に足を運んで証拠を見つけたりしている。そして富士見のあたりにスサノオの作ったダムの跡を発見しているのだ。つまり山田久恵彦氏によれば、日本神話の舞台は今までの通説とは違って東海出雲の国、信濃の国、越之の国が中心であったことになる。東海出雲説をもとに古事記分析を続けた山田氏は、次に神々が天下った場所を探し出した。スサノオノミコトが天下った山梨県の伝統山、竹三日槌の神が天の鳥船で停泊した静岡県船付山、宿儺彦名の神が天の鏡船で天下った静岡県宇土山、また
国つかみの神社と言われている秦野市の大山神社のすぐそばにもピラミッドと思われる丸山がある。天下りのピラミッドがあるのなら雨上がりの場所もあるに違いない。こう推理した山田氏は、古事記の中にある神武天皇の兄ミケヌの御事が波の方を踏みて常世に渡りましという一節に注目した。波の方はピラミッドを指し、常世とは宇宙を意味する。その線に沿って山田氏は長野周辺の地図を丹念に調べたという。山田先生は、いろんな神々が常世つまり宇宙に飛び立った場所はどっかにあるはずだ、それをずっと探してたわけですね。そしてやっとここに見つけたわけです。この神社の名前は玉依姫神社と言います。ここはですね、常世へ旅立ったと言われている三毛の御事をのお母さんである玉依姫を祀ってある神社です。それでここに来たわけなんですけれども、そのわっと振り返るとパッと目の前に水上山がそびえていたわけです。こうして山田邦彦氏は初めて水上山に出会ったのだ。そしてここに山頂にはですね、熊野伊豆早尾神社、はい、早玉尾神社、宿儺彦神社、宇宙空間にですね、祀る神々の神社がここにあるってことが証明されたわけですよね。なるほど。それで先生はもうここがピラミッドだと直感されたわけですね。もうそれでもう間違いないと断定いたしました。まあ、はい、確かにね、すごい偶然と言いますか、その偶然としては考えられないような、そうですね、ことですね。それでそれから結局サンデー毎日のキャンペーンのきっかけになったわけですね。それでまあ間違いないということで太鼓判を押したわけですね。1984年週刊誌サンデー毎日7月1日号が山田邦彦氏の水上山ピラミッド説を大きく取り上げた。8ヶ月に及ぶ超古代史研究キャンペーンによって水上山をはじめ広島の足竹山、秋田の黒俣山など日本のピラミッドの存在が大きくクローズアップされた。水上山では大掛かりな科学的調査も行われ、一大センセーションを巻き起こしていた。著名な研究家が集まってシンポジウムが開かれるようになり、地元の人たちによってピラミッド推進委員会が設立されるまでになったのだ。今日はですね、水上山ピラミッド委員会の田中さんのお宅にお邪魔しております。ではどうもよろしくお願いします。ピラミッド委員会はもうお作りになってどのぐらいになるんでしょうか。はい、そうですね、まあ、年数からいきますと、23年ほどになるんですけども、もう随分、はい、で、あそこに駐車場のところに看板が、はい、あるんですが、はい、あれは田中さんたちのグループが建てたものなんです。はい、そうですね、まあそういう点にだいぶ建てた方がおられてね、でその方が、まあ、一応じゃあ看板にも作りましょうかということでもって作っていただいたわけです。非常にこう難しいことが書いてあって、ね、ちょっと一見見た目ではちょっとすぐわからないんですけれども、まあ私どもも宣伝になればというふうに、ご指摘を申し上げてるんですが、ピラミッド委員会の方ではなんか活動の方はどういうものをされておりますか。そうですね、年に一度、ピラミッド祭りって、毎年5月5日の子供の日に、イベント祭りをご覧っています、サンデー毎日の本で、いわゆる出ましたよね、水上山。その頃の当時の話、なんかあったら、やってもらいたいんですが。ですか、最初は、サンデー毎日でもってね、山田先生が、お書きになったんですけども、実習にわたって、連載でもって、書いていただいたわけです。そんなことでもって、世界最大
最後のピラミッドだということでもあって地図を書いたんですけどね、まあそれについてこの地元としては、まあこれだけ3年前にしてもらって日本中に、こういう PR もまああの格好にもできたんで、これを地域の活性化とですね、生かせない方がねえじゃないか、ということでもってじゃ あ, みんなでもって、やりましょうということでね、ピラミッド委員会というものを設立したということなんですよね。当初はあの松代の商工会議所の青年部でもって、あのシンピジウムというのをね、3司会やってるんですね、まあ、あのピラミッド祭りというのが来年ちょうど5月20日の20回目ということで、まあ、記念事業を何するかというようなことが今検討中なんですけどね。まあ、このような科学的調査の結果、みなかみ山がピラミッドであるという山田説がだんだん真実味を帯びてきたわけです、ね。ところがですね、この研究がね、ストップしちゃってるんですよ。なんかどっから圧力があるんでしょうね。みなかみ山の科学的な研究に関してどこかから圧力を感じると山田邦彦氏は言う。しかしそれは逆に考えれば、みなかみ山には暴かれては都合の悪い真実が秘められているということでもある。ここ長野市豊野町には豊野断層がある。長野盆地の長い歴史を物語るものである。これ木が茂ってたら分かんねえな。全然分からねえや。どう？ダメ？何が何だかさっぱり分かりません。この辺もそうじゃないの？これこれなんかゴロ大使みたいじゃん、ほら田舎山と似てるわ。似てるね。これここで我々は水上山と同じゴロ大使の地層を発見した。水上山はこの地層の土を使って作られたのではないだろうか。松代には水上山は一夜にしてできたという言い伝えがある。これはダイダラ墓地伝説を連想させる。飯綱山のふもとにある大座星池はダイダラ墓地の足跡だと言われている。一方反対側の上田方面には力石というのがある。これが力石神社といいますか、力石様の持った跡だという石が2つ置かれてありますけど、この石はダイダラ墓地が水上山を作るために運ぶ途中落としてしまったものだと言われている。神社の裏の山はピラミッドのように綺麗な三角形である。山田邦彦氏はここは水上山造山工事の中継基地ではなかったかと推理している。では水上山はいつ頃作られたのだろうか。山頂の看板には2から3万年前とある。山田邦彦氏の著書には山頂の表層土のカーボン分析、花粉分析によると2万8000年前まで遡れるという。水上山は約35万年前に火山としてできたとされているが、人工的なピラミッドとして作られたのは2万8000年前なのだろうか。2万8000年前の地球はウルム氷河期の真っ最中だと言われている。人類は旧石器時代にあたり、長野では野尻湖周辺の地層からナウマンゾウの骨や石器が見つかっている。石器にはナウマンゾウやオオツノシカの油が付着していて、その当時の石器人が狩猟生活をしていたのではないかと考えられている。当時の長野盆地は巨大な湖で、水上山は湖に浮かぶ島であった。この時期ネアンデルタール人が絶滅している。最近の研究ではネアンデルタール人は人類進化の一段階ではなく、
全く別の種族だったということが DNA の研究などで分かってきた。脳の大きさが人類よりも大きく、実際には今までのように類人猿の延長ではなく、人類よりも進化した存在だったかもしれないのだ。ここにあるネアンデルタール系という表現の根拠もどうやらこの点にあるようで、この看板を書いた小島武彦氏の著書どこかに必ず生きているにはその辺のことを詳しく書いてある。旧石器人と進歩したネアンデルタール人の交流、地球の異変を前に宇宙に旅立つネアンデルタール人が超能力で一夜にして水上山を作り出すシーンは圧巻である。実は、小島氏はこの本の中で、水上山ができたのは1万5000年前だと言っております。また山田久彦氏もですね、やっぱりこのような水上山の本の中で、水上山が作られたのは1万6000年ぐらい前にスサノオノミコトによって作られたと言ってます。2万8000年前と1万6000年前、一体どっちが本当なのかちょっと分かりませんが、仮に1万6000年前だとしたらどうなんでしょうか。1万6000年前といえば石器時代から縄文時代に移行するあたりで、氷河期も終わる頃である。私は今青森県にあります三内丸山遺跡に来ております。ここはですね、今まで縄文人といいますとですね、川の着物を着て石の槍を持って山野を走りまくっている原始的な人々っていうイメージしかなかったんですけども、ここは実はもう4000年から5000年ぐらい前に立派な縄文都市と呼ばれるような集落があったっていうことを示した遺跡なんですよ。このようについこの間まで縄文時代っていうのは非常に原始的な時代だったと思われていたのが、この遺跡一つ発掘されたことでガラリとその生活様式がこうではなかったのかっていうことが変わってくるわけです。どうしても私たちの中にその縄文人というのが原始的な人々っていうイメージがあるんですけども、実はもっと我々なんかよりももっと進んだ生き方をしてたかもしれない、それが我々が追求している問題なんですけども、これはですね、この三内丸山古墳で柱を建てた跡ではないかっていう穴が見つかった。で、こんなものを建てたんじゃないかっていうことで建てられた塔でございます。しかし、俺は思うにもうちょっとマシな建物だったように思いますね。あるいはもっとちゃんと屋根がついた。ひょっとしたらお寺の五重の塔みたいな、三重の塔みたいな、そのくらい立派なものがあったような気がします。これがですね、さっきの櫓のあった部分の跡だそうです。こういう穴が発掘されたわけですね。これはね、木の化石だそうです。この真ん中の。これがほら、縦穴住宅の跡だっていうわけ。あ、だってかまどの跡まで出てるわけだ。かまどの跡まで。この場所に来て一番感じることは、縄文人の生き生きとした暮らしぶりである。土器に刻まれた自由奔放で力強いデザイン、未だに輝きを失わないアクセサリー、縄文時代とは生きる喜びに笑い声が絶えない日々を送っていたのではないだろうか。一万数千年にわたって争いのない暮らしを続けた縄文人、彼らは現代の我々が想像もできない別の価値観を持っていたのかもしれない。縄文時代に作られた土器が全国で発掘されている。最も古いものは1万2000年前に遡る。ここ亀ヶ丘で見つかった遮光器土偶は中でもユニークな形で有名である。この土偶は中が空洞になっていて、一番薄い部分はわずか3ミリの厚さしかない。
しかしこのように固くしっかりとしている。最初は鉄製かと考えられたそうだ。これは縄文時代に現代のセラミックに匹敵するテクノロジーがあった証拠になるのだ。歴史に残っていない遥かな昔のことを考えるとき、頼らなければならないのが古史古伝である。つまり古事記、日本書紀以前の歴史を記したとされる古文書で、竹の内文書、ほつま伝え、くかみ文書、植津踏みなどがある。そのほとんどが義書として正式には認められていない。そこには共通して太古の世界に現在をしのぐ文明があったと記されている。いわば古代縄文文明とでも呼べるものがあったのだ。16,000年前、高間ヶ原から天下ったスサノオノミコトは、ヤマタのオロチ退治、つまり大規模な治水工事をした。その中心がここ、諏訪であった。諏訪の御柱です。私は今、諏訪にあります諏訪大社の元宮に来てます。この後ろに見えるこの柱はですね、有名な諏訪の御柱祭りで持ってきた柱で、これは1の柱で、向こうに2、また奥に3、4とこの諏訪大社元宮を取り囲むように立っているわけであります。ここはですね、一応諏訪大師という神様を祀っているということになっておりますが、山田久恵彦先生のところは、お国主の御事の息子であります竹見中田の神ではないかと、想像しておるようでございます。古事記の中でですね、竹見和地の神と戦って、負けてしまって、この諏訪まで、逃げてきてここに蟄居させられてしまったというのが竹見中田の神でございまして、そしてその竹見中田の神の子供にあたるのが伊豆早尾の御事であったりするんですね。この近くには手長神社、足長神社というのがありまして、ただいまからそこに向かうんですけども、それは須佐の御事が山田のおろちをやっつけた時に助けた串灘姫という人のお父さんお母さんにあたることになっています。諏訪大社から東へずっと辿ってきたところに足長岡公園というのを発見しました。神社ですね。足長神社というところにやってまいりました。諏訪大社から車でそうですね、5分ぐらいのところなんですけども、ほぼ東に位置しております。いろいろ調べてみますと、この地にいた産砂、土着の神ですね、の足名槌を祀っているということでございます。足名槌とか足長神社という名前から想像するには、大和朝廷なんかと戦った長曽根彦という部族がいたらしいんですけども、その人たちをなんか連想させます。山田久彦先生なんかはですね、日本人とちょっと違う人種の、いわゆる白人種といいましょうか、白人に限らずもう少し背の高い人たちのことを、長曽根彦とか足長槌あるいは足長というふうに呼んだんではないでしょうか。手長神社に来てます。ちょっと足長神社よりも、諏訪湖より上諏訪の町の中にあるんでだいぶ雰囲気が違うんですけども、ここに来て初めて思うことっていうのは、手名槌、足名槌、手長神社、足長神社ってこの一緒くたに言われることが多いんですけれども、全然雰囲気が違います。実際は手長族、足長族、という呼ばれ方してますけれども、全く全然別の民族だった可能性があります。実際にやっぱり明日
回ってみないとわからない雰囲気っていうのはありますね。諏訪は日本の中でも特に土着の神々が多く祀られている土地である。歴史の中で抹殺された国つかみの数少ないテリトリーなのである。今学校で教えられている歴史では、漢字渡来以前の日本には文字がなかったとされている。もしそれ以前に高度な文明があれば、当然文字もあったことになる。歴史以前に国つかみという文明人がいたことを認めれば、争いごとに明け暮れている権力者にとっては甚だ面白くないだろう。だからこそ古代文明の痕跡は徹底的に消さなければならないのだ。古史古典が伝えているのは、その消された国つかみの記録なのである。古史古典の一つ、ポツマツタエの中に、古史の国にハラミ山を中心とした古代文明があったという記述がある。水上山はかつてハラミ山と呼ばれ、安山の神であったという。またこの辺り一帯は高間ヶ原に対して美しヶ原と呼ばれていた。その名残が現在の美しヶ原なのかもしれない。松代の古老の話の中に、田力尾の命が戸隠から水上山に石を運んだというものが。水上山の安山岩は周囲の山にはないもので、これと同質の岩は実は戸隠にあったのだ。幽玄な戸隠山の中に広がる戸隠神社は、広大な敷地にいくつもの神様を祀っている。天の岩戸神話で岩戸をこじ開けた力持ちの神、田力尾の命もここに祀られている。山田邦彦氏によると、ここは古代の建設機材置き場だったという。重い金の神の子供だという田力尾の命は、重い金、つまりコンピューターに制御されたパワーショベルではないだろうか。下社に祀られている上原の神は上神、つまり大蛇のことであり、現代風に直せばベルトコンベアとなる。奥社に向かう参道ができたのは、かつてここから安山岩を削り取って水上山に運んだのではないか。また奥社を囲む崖面に注目すると、ここだけ周囲の地質と異なった礫岩で覆われていることに気づく。山田氏はこれを古代のコンクリートではないかと推理している。この崖の奥には古代の建設機械、田力尾の命が埋められているのではないかという。そしてその穴を掘った削岩機がすぐ隣の九頭竜神社に祀られている。硬い岩を丈夫な歯を持っているということから、九頭竜神社は虫歯の神様とも言われているのだ。このように戸隠はスサノオノミコトが行った巨大土木事業の拠点だったのではないだろうか。七年に一度の御開帳で賑わう善光寺、この長野随一の名所にも不思議なものがある。本堂正面の両側に二つの塚がある。右側の塚を三能塚といい、安山岩でできている。左側の塚は初心塚といい、石灰隠れ奇岩、つまり古代のコンクリートと山田氏が呼んでいる岩なのである。なんちゅうだっけこの二つの岩は現在御宝塚あるいは道具塚とも呼ばれ、本堂建立の時に使われた大工道具が岩の下にうずめられているという。善光寺は642年に建てられたものだが、その前身は戸隠と関係する長野超古代文明につながるものではなかったのだろうか。神奈川県相模湖、その南東に石楼山がある。この山にたまたま登った私は、ある事実に驚いた。うわぁ、
本気見るぐらい、ここは。この山には古代のコンクリートがゴロゴロあるのだ。これらの岩は赤老山礫岩と呼ばれ、第三基層のものとされている。厚木方面に向かう半原周辺でも見られるが、ほとんどがこの山に集中している。麓の建教寺から登っていくと、巨大な岩のオブジェが次々と出てくる。しかしよく見ると、これちっちゃな石がいっぱい入ってあるじゃないけど、明らかに磨かれた石ですよね。これ岩は山全体に分布していて、山頂近くにもあるのだ。どうやらこの山は古代のコンクリート製造工場だったのではないだろうか。富士五湖の一つ、西湖の北側に十二ヶ岳、鬼ヶ岳が連なっている。湖を挟んで富士山と対峙している尾根を歩くと、200-300メートルおきに巨石が配置してあるのに気がつく。細い尾根状の巨石はすべて富士山方向を向いている。古紙古伝の一つ、宮下文書の中に、かつて富士周辺にも古代文明があったとされている。これらの巨石が何のために置かれているのかはわからないが、この意図的な配置は人工的な感じがする。また岩をよく見ると礫岩である。これらの巨石も古代のコンクリートなのだろうか。あちらに見えるのが水上山です。以前このところは湖だったんではないかと言われております。で、湖を作ったのは須佐能という人で、この湖の中にぽっかりと水上山が浮かんでいたんではないかと、そう思われます。玉依姫神社の宮司さんの話によれば、この辺りも含めた長野盆地全体がかつて湖だったという。この神社もかつてはもっと高い場所にあったのだそうだ。またこの付近には磯波、船月など水に関係した地名がある。松代駅の横にある城も海津城といい、やはり湖を連想させる名前である。山田久彦氏は、須佐能の命が諏訪一帯を大改造したのと同じように、長野善光寺平も現在の飯山市大滝村付近にダムを作って千曲川を遮って湖にしたのではないかと推測している。長野から国道18号線に沿って上田に向かうと、榊を抜けた塩尻のあたりで両側の山がぐっと迫ってくる場所がある。そのすぐ先に異様な形をした山が見える。これが版画岩花である。善光寺平と隣接している上田盆地もかつて湖だったことがある。ここも人工的な湖だったと山田氏は言う。ここが版画というところでございます。すごいですね、このロケーションは。断崖がこうザクッと切られたような感じでございます。この対岸の方に岩花というところがありますけれども、そことこうつながっていたんではないかと。それでこちら側が上田方面になっておりますけれども、こちら全部ここのダムのようになってたところにせき止められて湖になってたという、そういうところでございます。これは版画です。パワーショベルで書き取ったような断面がむき出しの状態のままなのか、なんとも不自然だ。岩質も石英貧岩ということだが、周囲の山が泥岩であるのに対して、この岩花だけが唐突に地質が違うのである。ここは
版画の上の頂上に今立っております。ご覧のようにこう素晴らしい景色でございますけど、対岸のあの辺りとこの先端がつながってたんではないかと思われます。向こうに見える崖がですね、岩花と言われています。千曲川の対岸になっています。それとちょうど手前に見える赤い鉄塔のある崖ですね、あっちは上半河と言いますけど、ね、そこのところと岩花がつながっていたんではないかと、ちょうど岩が削り取られた跡があります。いわゆる二重構造になってたわけですね。これは上田湖を遮っていたダムの跡である。図のように二重構造になっていたようだ。今ちょうど岩花の手前に立っております。これは榊側の岩花です。こちら側はですね、ちょうどつながっていた向こうの対面の岩花でございます。ちょうど今その真ん中に立っております。真ん中の岩花が見えてます。地形がよくわかります。上田平野から岩花を見るとかなり印象的で目立つ。この盆地が湖だったことは学術的にも明らかなのである。そして岩花が地形的にも堤防であったことは素人目にもわかる。つまりこの岩花は水上山以上にわかりやすい古代文明を物語る大パーツそのものなんだよ。どうしてこれほどわかりやすい遺物を考古学や歴史に携わる人たちが見逃しているのか理解できない。むしろそのことの方がミステリーである。信越道を通って上田盆地を抜け、八風山トンネルの近くになると眼前に奇妙な形の山が見えてくる。横川サービスエリアに入ると奇岩の山が目前にそびえている。切り立った岩の形状は自然にできたものにしては不思議な規則性を感じる。この山こそ巨大な大パーツ妙義山である。妙義山は西上州を代表する山だが、浅間火山帯に属する立派な火山なのだそうだ。ただ噴火の記録は全くない。この一帯に奇妙な形の山が多いのは、昔この辺りで急激に大地がぶつかり合ったためにこのような盛り上がりができたということである。何度も長野に通ううちに、私はこの山も水上山と同じように誰かが作った人工的な山なのではないかという気がしてきた。山門です。非常に立派です。登ってきたぞって感じですね。目の前に巨石巨岩が顔を出してます。いやすごい、これもすごい。何メートルなんだ。そうですね、8階建てのビルぐらいの大きさありますね。しかもこれ根元じゃないわけだから。巨石が見えてきましたね。巨岩、たった一人でこの巨石の岩、巨石の山、妙義山歩いてるんですけども、なんかだんだん妙なね、安心感が出てくるのは何だろう。ただのこれ見晴らし台の上です。すごい素晴らしいです。ただね、狭い。ちょっと待って、これここは礫岩っていうか、岩の中に岩が混じってますね。巨大な礫岩みたいな。あ、これは本読みの層に見えるんだよねきっと。途中これ鉄の階段で石の壁を登ります。なんだろう、こうえらい難所が来ましたね。いやすごいわ。あの下からずっと来たわけだよね。
岩の下に来ました。どんどんこの奇岩の真下に近づいてってますね。この山を形作っている巨大な岩の下に来ると奇妙なフィーリングに包まれる。なんとなく温かい安らぎを感じるのである。ああすごいな。ここね、腰をかがめないと通れませんね。よく見ると岩は細かい石を含んだ隠れ奇岩である。もしかしたらこれも古代のコンクリートなのかもしれない。そう思うとまさか信じられないというのが正直な気持ちである。これはね、天柱石に匹敵しますよね。天柱石よりでかいね。大砲ですね。ちょっと木の隠れてますけど、妙義山のハイライトはこの石門と大砲岩だ。これはどう見ても人工的なものだ。ここに立つとその壮大さに感動してしまうのだ。わあすごい見下ろす限りの階段だ。石門から下って駐車場から改めて妙義山を見上げると、この山が人工的なものだとしたら一体何のために作られたのだろうかと考え込んでしまった。水上山のようにはっきりとした目的がわからないのである。そんなことを思いながら周囲の山並みに目を向けると、不思議な稜線に気がついた。ずっと山らしいジグザグの稜線が続いているのだが、突然平らになりザクッと途切れているのである。それはまるで空母のように見え、とても不自然なのである。山は荒船山といい、妙義山同様火山なのだそうだ。平らな山頂は安山川の溶岩台地である。妙義山と合わせて広大な妙義荒船佐久国定公園に指定されているのだ。次第に荒船山に近づくにつれて、その巨大な崖に目を見張ってしまう。友岩と呼ばれる絶壁からはかなりすごいパワーを感じる。ご覧のように崖は人工的に形を整えたように見える。妙義山とは違う強烈なパワーがプレッシャーのようにビンビン感じる。この山自体がかなりのエネルギーを発しているようである。荒船山から245号線を下仁田に向かう途中で、山頂に奇妙なものがある山を見つけた。明らかに人工的な巨石が立っている。近くのコンビニで訪ねてみると、ジーとバーというのだそうだ。そういえばそんな風にも見える。これらの山は水上山のようにピラミッドというわけではないだろう。もともとあった山の形を生かして形作ったようにも見える。この不思議な山を見ていて思い出すのは、アポロ宇宙船が撮った月面の人工的なオブジェである。現在の我々の美的感覚とはちょっと違う奇妙な形をしたものが多い。この一帯に広がる巨大な大パーツ群は水上山とは別な意味を持っているような気がする。この辺りは巨大宇宙船が着陸した大規模な宇宙空港だったのではないだろうか。まだ水上山にそれほど興味を持っていなかった頃、私は名草の巨石を見に行ったことがある。その時出会った初老の男性の言葉がずっと耳に残っている。彼は、こんな石はこの辺の山にいくらでもある、日本の山は巨石だらけだと言った。その時はピンとこなかったのだが、確かにその通りだと思い当たるのだ。一般的に巨石は山岳信仰の対象とされている。神が降りてくる依代、岩倉と考えられているのだ。
遠い縄文の頃の慣習が受け継がれてきているのかもしれない。秩父山海の西端に水垣山がある。最近の登山ブームで人気の山でもあるが、実は昔から山岳信仰の山でもある。山頂の巨大な奇岩は神が降りてくる岩倉として信仰され、現在でも修験道の修行の場でもある。ヤスリ岩と呼ばれる巨石は息を呑むような圧倒的な迫力で屹立している。その姿はストーンサークルの立石を何十倍もパワーアップさせたように見える。上から見るとこの岩が立っていること自体が奇跡のようにも見える。水垣山は全体が花崗岩でできている。しかし実際に山頂に立つと様々な石が混じっているのが見える。水晶が多く含まれていることもここの空気に関係しているのかもしれない。山頂の岩は約2万年前にできたと言われている。しかしここでも人工的に手を加えたような痕跡があるのだ。すぐ隣には五条岩という巨石で有名な金峰山がある。山頂から金峰山方面を見ると巨石のメンヒルが林立しているのがわかる。初めてこの光景を見た私はただならぬ気配に、ここはひょっとしたら大変な場所なのではないだろうかと嬉しいものを感じた。五条岩はこの辺りの山に登るとどこからでも見える巨石である。そして他の岩倉と違い、五条岩は積み木のように積み上げられているということは別の働きをしていたのだろうか。後ろに見えるのが五条岩です。金峰山の、神の日もろぎと言われまして、昔からですね、多くの人が信仰の対象に模しているという岩でございます。確かにですね、このような高い山に、山頂にある山、石がですね、巨石が積み上げられているというのは非常に不思議な感じがいたします。しかしこの岩を見ていて、私は直感的に実はこうなっていたのではないかと思った。とするとこの岩も水垣山のヤスリ岩のような働きをしていたようにも思える。五条岩、そしてこっちに水垣、ずっと小山に向かって巨石の岩がずっと見えてます。非常に不思議な気持ちになりますね。小川山方面にも立石群が点在している。この一帯に巨石岩倉群が形成されているのである。この渓谷ですね、ここに例えばこの巨石がこう立ってるんですよね。そこもそうですね、そこもそうですね。ここはずっと有名な、これらの巨大岩倉群がどのような働きをしていたのか知る由もない。神が降りてくる日もろぎと呼ばれているのだから、何かの働きがあるのは確かだろう。妙義山、八ヶ岳が間近に見えることからも、ここは古代の宇宙船誘導センターかと考えられる。我々の知らないエネルギーの流れがあり、これらの巨石でコントロールしていたのではないだろうか。巨石やピラミッドの存在はここだけにとどまらず、日本全国に分布している。また海を越えて東南アジア、南米にも同じような遺跡がある。そこから環太平洋巨石文明という言葉も生まれている。そしてこれらの起源が太平洋上に存在していたムー大陸だと言われているのだ。ムー大陸は1万2000年前に太平洋に沈んだ大陸で高度な文明を持っていたという。ムー大陸の存在を主張したのは実はたった一人の人間だった。イギリスの軍人だったジェームス・チャーチワードが若干16歳の時に赴任していたインドの
古い寺院で高僧に見せられたナーカル文書という石板に刻まれていた太古の記録からムー大陸の存在を知ったというのだ。その後60数年の研究を経て、彼が79歳の時に満を持して失われた大陸ムー、人類の母なる国を発表したのだった。もしムー大陸があったとしたら、日本は位置的にも当然大きな影響を受けていただろう。日本こそムー大陸文明を継承している国だという説もあるのだ。1万2000年前のムー文明の痕跡といえばそう多くはない。日本では全国に点在する神社がそれに当たるのではないだろうか。神社の存在は日本特有のもので、その実態は神道以前からあった。長い縄文時代を通して神のいるところとされ、主に癒しろ地と呼ばれる場所に建てられている。水上山周辺にもたくさんの神社が建てられていて、水上神社、玉寄姫神社、白鳥神社を結ぶ線が二等辺三角形を描くことで、それらが何らかの関係を持っていることがわかる。その他にもこれだけの神社があり、位置関係からそれらが無造作に作られたものではないことがわかる。地球は今まで何度も大異変を繰り返している。現在分かっていることに海面の変動がある。氷河期が終わり温暖化が進んだためと言われているが、ムーやアトランティスなどの巨大大陸の沈没が原因だったかもしれないのだ。水上山を中心に長野周辺のポイントを見ていると、やはり古代人は空を飛んでいたのだと考えてしまう。これらの場所は UFO 目撃多発地帯でもある。彼らは大変動の時再び宇宙に飛び去り、どこかで暮らしているのではないだろうか。そしていつの日にか我々が共に生きていける時が来るのを見守っているのだろう。つまり我々こそが現代の国つかみなのだ。今日はですね、これから水上山を歩いて、探索しながら登っていこうと思います。こう水上山、この登山道を歩いて、行って帰って1里と、ちょうど1時間、1時間ということらしいんですが、だいぶ道が悪くなってて荒れてますね、もう、とってもその時間じゃ帰ってこれないよと、約2時間ぐらいと見込んでおります。途中、不思議なものを発見しましたが、もう即そっちのに行きますから、何が出てくるかちょっと分かりませんけども、これから、登山行ってみようと思います。スキー先生、よろしくお願いします。いや、道こちらですから、じゃあ、こちら行きましょう。はい、よろしく。じゃあ、いよいよ、あ、すでにこれはなんか山上という山上、これ水上山の地層ですね。ちょっとこう大きな岩盤みたいな石も混ざってるっていうことですよね。ちょっと崩れかけてますね。地震の時のあれかもしれないね、このずれ方が。相当これ荒れてますね、この大石。だから木の根が浅いんじゃないかな。よく木が倒れてるよね。すべてはスキーさんにかかってますね。スキーさんも嫌になってますね。倒木の山です。木の木がギリギリになってます。不気味だね。天狗が出そうだ。大丈夫ですか。湿地帯みたいな感じですね、ここは。あそこがちょっと取ったんだよね。ここ今ちょうど水上山の頂上のくぼみのところにいるんだね。
18丁。これやって意味が分かったよ、この水上山18丁って。あ、こういう道だよ。だこれ降りてくとさ、古墳の上だよな。降りていく？そう、散歩に来たわけじゃないからね、取材だから。ああ、ここちょっとあれだよね、この石の感じがね。これ明らかに加工してありますよ、これ。ほら、ああ、ほんとだ、ね、あ、でかい石、でかいよな、これ。かなり積んだな、これ、うん、これはでかいね。これは表層にこう、ちょっと積んだあれかもしれないね。こっちのルートは石が多いな、これね。やっぱこの道は結構険しいんですけど、こっち側の方がこういう石が多いような感じしますね。我々はここで新たに日本軍が掘った地下壕の跡を発見した。これほど生々しい跡を見ると、改めて天皇の大本営をここに作ろうとした意味について考えないわけにはいかない。以前私は CS の番組で水上山地下壕の取材をしたのだが、その時興味深いものに出会った。松代地下壕の資料を所持されているウルガさんに見せていただいたのだが、当時の軍部の資料の中に水上山の地下にかなりの規模の施設を計画していた絵地図があったのである。それはまるで地下都市のように見えたのだ。水上山の地下は一体どうなっているのだろう。高橋月一氏から送られてきた信濃毎日新聞の記事に次のようなことが載っていた。松代群発地震を起こしたのは地下に溜まったマグマ水が原因ではないかというのだ。マグマ水は炭酸を含んだ水で、地下では300から400度あるという。この水が上昇して岩盤の裂け目に入って地震を引き起こしたらしい。ああ、すごいすごい。この勢いよく噴き出している温泉は通常よりも含有物が濃いということが明らかになった。一般に温泉とは地下水がマグマによって温められたものなのだが、ここの温泉はマグマ水が溶け込んでいるということらしい。成分が濃いので温浴効果も高いという。このことは水上山火山説を裏付けることになるのだが、マグマが引いた後に巨大な空間ができることになる。水上山の重力は6ミリガル低いという。この値は水上山直下に2キロメートル ×1.6 キロメートル、高さ400メートルの巨大空間が存在することに相当するのだ。水上山に天皇の御座所を作ろうとした軍部の本当の狙いは、地下空間に新たな皇居を作ることだったのではないだろうか。山田先生は一体 どのような方でしょうかね。なかなかさっぱりした、ね、方でしてね、今お話しいただくには、まあ水上の人は駆動化してるなんて、都市化ってなんていうなお話もね、ちょっと聞いてみるんですけどね。田中氏の証言から山田邦彦氏が
水上山の下に巨大な地下都市があると考えていることが分かった。実は太古の地下都市伝説というのは世界中にあるのだ。最近ではトルコのカッパドキア平原の遺跡が有名である。その中にカイマクルという地下都市が発見された。ここではおよそ1万5000人の人々が暮らせる規模があるという。伝説の地下都市では今もなお我々よりも進歩した人たちが住んでいるという。中国神話に出てくる道天もそうした地下都市の一つだ。山田氏は道天と水上山地下都市の間にたくさんの位置点があると考えているようだ。いつか我々も水上山の地下都市を訪れる日が来るのだろうか。以上、水上山を中心とする長野超古代文明についていろいろ考察してきたわけでございますが、水上山とその今私がずっと調べてまいりました巨石文明、巨石遺跡っていうんですかね、明らかに違います。水上山は実は水上山の中には巨石はありません。しかしながらですね、それぞれの遺跡がそれぞれの役割を持っていたっていうふうにも考えられますので、一概に水上山に巨石がないっていうことで全く関係ないっていうふうには考えられませんね。むしろ何かしらずっと関連付けられてあるように思います。水上山は水上山で独自の役目というのを持ってたんじゃないでしょうかね。私が思うに水上山っていうのはやっぱり宇宙へ帰るためにあったんではないでしょうか。つまり宇宙人と何か関わりがあるんじゃないかと思うんです。科学的な解明がですねどんどん進んでいけば、まあ杉さんが言ったみたいな宇宙人との関係ですね、宇宙との関係っていうのもどんどん解明されていく可能性もありますね。しかしなんかスキースさん最近この水上山の地下に、なんか都市があるんじゃないかという説が出てきましたね。この間新聞でも見たんですけど、やっぱり地下に空洞があるらしいですよね。まあそういう話は世界中どこにも地下都市があるんではないかと言われてますんで、まあここにあっても不思議ではないですよね。結局我々はもっと頑張って、水上山の謎を解明していけばそれも分かるかもしれませんね。頑張ってどんどん解明していきましょう。はい、というわけで、今回、長野超古代文明編は終わりますが、まだまだ我々の挑戦は続きます。長野に残る古代文明の存在を示す巨大な大パーツ、それはあまりにも平然と目の前にそびえている。
しい。夢も覚めて誰も知らない星のことを思い始めたら探しに行くんだ小さな願い星。僕はさすらいドリーマー未来を探してもう一度船に乗り込めば見送る流れ星、見送る流れ星。